日曜日の歌枠ありがとうございます。新ユニットネギユー結成とアニメテレビアニメジャヒン様はくじけないのエンディング担当おめでとうございます。ありがとう。アクアちゃんの夢が叶って本当に良かった。そしてヴァンパイア歌ってみたのめちゃめちゃ最高でした。本当特に最初のが可愛すぎてやばかったです。アクタンがこれだけを伝えたい歌ってみたの一番のこだわりポイントとかおすすめポイントありましたらよろしければ教えてください。素敵な歌ってみた動画ありがとうございます。これからもたくさん聴きます。ありがとう、ありがとうございます。いやね、あのね、ヴァンパイアってまあ、いろんな人の歌ってみたとか見てもらってもわかるんだけど、なんかはははみたいな感じで笑ってんの。まあ、偵察しに行ってね、いろんな人の見て、あれみんな笑ってるよとか思って、やっぱ私も笑わないとなーと思いつつ、どうしようどうしようやっべーと思って、初めねはははははってやったんだよそう、私ヴァンパイア、イーノスチャテのモグルルルラルルルラ、試したらいっぱいある、絶対いけるよーはははっていうのを一回撮ったんだけど、ちょっとね、変すぎて撮り直して、はははは、じゃダメだな、みんなをあははって、あはは、あはははって言ってるなって思うからね、絶対いけるよーあははは。どうしても陰キャが抜けないの、びっくりするほど陰キャが抜けなくてあれ困ったなと思ってね。あ、じゃあちょっといつもの私の笑い方でちょっと撮ってみようと思って、絶対いけるよめちゃめちゃ陰キャ、ビビるほどオタクいましたけど今みたいなちょっとなっちゃって、ちょっと違うなと思ってこれも違うな、ちょっとさすがにネクラすぎるねは、うーん、私いつもこんな笑い方なんやったんやって、普段ね笑い方とかあんま笑い声とか撮らないからさ、そう撮ってみて、あれ自分ってちょっと笑い方キモいなって思って、すごいなんかスケベそうな笑い方するなと思って、スケベそうデュフフみたいな笑い方するんだなと思って、本当に言葉で表すと結構デュフフに近い、へへへとかデュフフに近い笑い方を私はするんだなと実感しまして、これじゃダメだ、もっと可愛く撮らなきゃと、そうで、まあ、研究に研究を重ねた結果、そう、絶対いけるよー、えへへ、はじめね、えへへだったの、えへへ、あれなんか違うなと思って一回提出してね、それをね、ミックウスさんに、えへへだったんだけど、なんかあれ、あ、なんかやべえ、あ、なんかちょっと猫かぶりすぎかなと思って、なんか違うなって思って、最後にえへへへって、うん、最後に蝶猫かぶってそれを提出した、うん、あ、これでいいわと思って猫かぶって、あれやっぱちょっと可愛すぎるなこれじゃって思ったけど、まあいいやって思って、もっと可愛くしようと思ってえへへへへってやった。はい、こだわりポイントですね完全なこだわりポイントですね。ありがとうございます